ありがとうございます。プログラムとちょっと順番変わりまして、1曲目が今のノーチアノーチェで、次の2曲目にビクニータという曲があります。で3曲目にククリーノという順番になってますので、そこちょっと訂正します。ちなみにこの、さくらんぼとですねマスクはですね、この藤崎由美ちゃんの手作りです。最近いろいろ凝ってるよね。そうです。ちょっと暑い日が続いたので3日ぐらいうちに引きこもってですね、昔の針金などを探して作ってみました。次のビクニータというのはビクーニャというアンデスの動物、ラクダ科の動物がいるんですが、大変高級な毛皮が取れる動物なんですけれども、歌の中身は恋の歌といった感じでしょうかね。聞いてください。ありがとうございます。ビクーニャの後はですね、ククリーノという鳥の名前の曲なんですが、こちらは先ほど、豊草薙さんというね、マヤのグループのチャラニスタの方がでソロで素晴らしい演奏を聴かせていただきましたが、その草薙さんが所属してますプロの、フォルクローレグループマヤの CD に入っていますククギーノという曲を演奏します。これはペルーのクスコ地方に伝わる早々の曲らしいのですけれども、ク
クリーノという鳥の悲しげな高い声で鳴いてですね、亡くなった方の魂を弔うという、そういう形の曲のようです。聴いてください。いつも私たち3人で活動してるんですけども、先ほどご紹介にもありましたが、森末雅子さんがですね、フォルクローレの流れるところはどこまでも行くという全国を駆け回ってる方なんですけども、セレシータスのコンサートなどにもよく来ていただいて、同世代ということで仲良くしてもらってですね、こんな風にマンドリンを入れてもらったり、三本矢でハモってもらったりとか、ちょっといつもと違う形で演奏できるので、新しい試みということで今日は特別バージョンでお届けしています。ではくくりの聴いてください。
どうもありがとうございます。ではここからあとはですね、セレシータスの、オリジナルと、あと次の曲はスカボロフェアといいまして、こちらはサイモンとガーファンクのスカボロフェアとちょっと違いまして、もともとマザーグース、イギリスのですね、マザーグースの歌にスカボロフェアというのがあるんですが、それを日本語に訳した歌詞に、歌手の高石智也さんという方が曲をつけたものがあります。それを、セレシータスバージョンでやってみたいと思います。
ありがとうございます。では次の曲は「らんまん」と言いまして、これは完全にオリジナルなんですけども、ボーカルの園部の作詞作曲によります。大変ちょっとね、私好きな曲なんですけども、とても明るくていい曲なんですが、ボンボで森末さんに入ってもらいますが、途中で手拍子の指示があると思いますので、その時は一緒に参加してください。すみません、今日はなんかランマンがよく歌えるかどうかわかんないんですけど、宣伝でYouTube に富士山のふもとに住んでいる友達がおりまして、毎日毎日富士山の写真をですね撮ってくれたのを私の方に送ってくれたんですね。それなので「らんまん」っていう曲に乗せて富士山の写真を全部載せて1曲作ってみました。で多分ラスセレシータスって検索して「らんまん」らんまんって入れてもらえると、多分その富士山の写真と一緒に歌が入ってアップしてあります。朝日が昇る、夜が明ける、光がこぼれる、この葉に揺れる、静かに寄り添う命を浴びて、果てない彼方の夢から覚めた天使がささやく泉のほとり、たたえる喜び水面に揺れる、息づく命が溢れ続ける、共に生きよう、手をつなご花びらそよぐ風に舞う、ここに命を解き放つ、瞬く星空委ねてみよう、安らぐ瞳、あなたの心に息づく命が溢れ続ける、共に生きよう、手をつなごララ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 ラ
「
どうもありがとうございます。では次の曲が最後なんですが、次の曲もオリジナルで、空と大地とパジャママと言いまして、これはですね作曲園部なんですが、歌詞の方は、私たちの共通のお友達で絵描きさんがいるんですが、吉野さんという方なんですが、その方がアンデスに行った時のことを思い出しながらアンデスカルタというのを作りまして、そのカルタの中の言葉をつなぎ合わせて、園部が歌詞にしまして曲をつけた曲です。ちょっと字余りなところがあるんですけども、手拍子難しいところあるかもしれませんけれども、ぜひ一緒に手拍子して参加してください。どうもありがとうございました。ケルシータフでした。ありがとうございました。